おっと、みんなこんにちは。今日はみんなの大好きな猫ちゃんとお友達になる方法を教えちゃうよ。終盤。まず大切なことは、猫ちゃんを驚かさないこと。猫ちゃんが少し怖がりなのを知ってますか？だからね、静かに猫ちゃんのそばに行って、優しくお話しするのがポイントなんだよ。それから、猫ちゃんが自分から寄ってきたら、無理に撫でたりしないことも大事なんだ。ゆっくりと猫ちゃんのそばに寄って、お座りして、じっと待っていると、猫ちゃんが触れてくることもあるよ。そして、猫ちゃんには絶対に美味しいご飯をあげないことを忘れなく、専用の猫ちゃんのご飯やおやつをあげるのが大事なんだよ。月末、今日は猫ちゃんと仲良くなるコツを教えたよ。覚えておいてね。これからも猫ちゃんと一緒に楽しい時間を過ごそうね。それじゃあ、バイバイ。